中学生、あっ、あっ、中学生、落とした人いました。誰が落としたレディースが、ラムです。ラム落としました。早く飲み。女の子上手。男の子頑張って。やばい、すごい。ダブルタッチ、アウト、イン、アウト。ダブルタッチ、アウト。OK?どうした？で、一回やってみます。そう、で、後ろからドン。あ、いいね。どうしよう。ボールはあっちね。手強いぞ。上手だったから。おいい寄せ。いや、本気やない？もちろん関係ない、上手って聞いてるから。2人とも上手って聞いてる。ほら
どうですか今の。今の怪しくない？これでいいと思う。じゃあゴールにいこう。どうぞ。マスター。なめなめ。じゃあね。なめなめ。スペシャルゲストにサッカークリニックに来てて、もう今終わったんですけど、
ペシャルゲスト紹介します。紹介しちゃって YouTube 呼ぶのかい呼ばないのかい、どっちなんだい、どうぞはいはい、メガネドリブル塾の翔也さんと拓也さんに来ていただきました。その前に一つ言っていいですか、はい、困ってますって2人、原田さんの温度差、温度差やばい、俺を見て育て女の子2人どうなの、原田さん2人から見て面白いね、面白い面白い、今までのコーチを超越してきたの、あ、かっこいい、かっこいい、かっこいい、できとろやもう、なかなかあるんですよ一定数でもラムのファンが見てるんでですね、なるほどなるほど、はいはいはい、ラムちゃんファンがいる、中学生が見て僕がラムのこと好きなんじゃないかって思ってやきもち焼いてるんですなるほどね、そんなことありません、炎上する炎上する、そんなことはございません、炎上する炎上する、という今日はなるほどやっていただきます、どうでしたか、あのやっていただいて、楽しかった、楽しかった、よかった、うん、どうですか、めっちゃ面白かった、めっちゃ面白かった、ありがとうございます、お二人どうでしたか今日やられてみて、いやめちゃくちゃ僕らも楽しかったですね、中学生最後はやっぱり本当にレベル高くて、もうこの2人本当に上手いんですよ、お世辞抜きでマジで上手くて、レガテさん公認いただけるということで、いや上手い、本当に上手かった、今日やってて一緒にゲームやったけどね、うん、楽しかったし、うん、ゲームで一人はしゃいでおっさんおったけどね最年長のおじさん一番一番ゴリゴリちゃんと最後落ち着けて空振りしてね落ちをつける、あれは大事、あれ的にね、あの絵は大事、いやでもやっぱ2人未来が楽しみですね、なでしこいけるんじゃないかと、有名高校の皆さんぜひお声掛けください、うん、はい、今日はありがとうございました、ありがとうございました、そこでですね、あの、はい、僕からお二人に今日は、プレゼントがありまして、メガネを見てくださいあちら、サングラスとメガネ取り寄せたんですよあそこから2人に1本ずつ好きなものを選んでもらって持って帰ってもらえる、ちょっと選んでいただいて、なるほどね、プレゼントしますので、これ何かなって思ってたんですよ、思いますよこれは本当に嬉しい、選んでいただいて、プレゼントなの、プレゼントもすげえ、結構あのいいお値段します、マジっすか、はい、嬉しい、これいいと思う、あ、これこれ